序盤は点の取り合いとなったこの試合、1点を追いかける目黒日大は4回表、この回先頭の6番村山が左中間を破るスリーベースヒット。続く7番大沢、スクイズだ。しかしタッチアウト。チャンスを逃したかに見えたが、続く8番途中出場落合がデッドボール。ワンアウトランナー一塁二塁となって9番野崎、初球をセンター前へ。二塁ランナーがホームに帰ってくる。目黒日大が同点に追いつきます。なおも一塁二塁、打席には1番由井。これも初球だ。一塁線を破った。これは長打になる。二塁ランナーがホームに帰ってきた。5対4と逆転に成功。ここで芝は2番手尾藤がマウンドへ。しかし目黒日大に傾いた流れは止まらない。2番小西センターオーバー、2点タイムリースリーベース。あっという間にリードを3点に広げます。さらに4番遠山のタイムリーでこの回5点を奪い、リードは4点に。逆転を許した芝は直後の4回裏、2本の内野安打でノーアウトランナー1塁2塁。反撃のチャンスを作ると2番栗原、右方向へバント、内野安打になった。スタートを切っていた2塁ランナーがホームに帰ってきた。1点を返して8対5。このあとワンアウト満塁となって5番佐川、レフト前へタイムリー。6番時田、これもレフト前へ。連続タイムリーで1点差まで追い上げます。なお満塁で7番押し金の当たりはライトへの犠牲フライに。芝が再び試合を振り出しに戻します。このあと1点ずつを取り合い、同点のまま延長戦へ。迎えた12回の表、目黒日大はワンアウトから5番桜井、右中間へ。これがツーベースヒットになる。続く6番村山はレフト前へ。ワンアウトランナー一塁三塁、勝ち越しのチャンス。7番大沢、スクイズだ。バックホームするが送球が乱れた。目黒日大が大きな1点を勝ち越します。追い詰められた芝は12回裏、2本のヒットとフォアボールでワンアウト満塁。打席には1番亀井、セカンドゴロだがアウトは1つだけ。三塁ランナーがホームイン、同点に追いついた。なおもサヨナラのチャンス。2番栗原、打球はショートのグラブをかすめてレフト前へ。千葉が劇的なサヨナラ勝ちで延長戦を制し、ベスト16進出です。ピッチャーの尾藤が頑張っていたので、絶対この回で決めてやろうという気持ちでした。次も勝って絶対いい試合ができるように頑張ります。